こんばんは。めちゃくちゃ眠たい。寝たんだけどね、眠たい。なんかもうさ、なんていうの、時間感覚がおかしいですよね。今日は成人式でした。 AKB のグループの成人式に行ったんですけど、もう朝がめちゃくちゃ早くて、てかもう朝じゃなくてなんていうの、朝方で、で昨日リリーベして、その足で東京に行っていろいろしたら40分ぐらいしか寝れなくて、成人式して、その後もいろいろお仕事して、ホテル帰ってきて5時ぐらいにお風呂入ってメイク落として1回寝たんですけど、で8時前ぐらいに起きてメイクして準備したんですけど、もうなんか おかしいですよね、時間の感覚がそうなんですよ。今日はこのあと夜深夜0時過ぎぐらいからラジオ生放送なので、まだまだ続きます。今日はでも今日はね、東京です。一日名古屋には帰れないです。そうなんですよ。だからちょっと10時ぐらいまでしか配信できないけど、あと20分ぐらい。仮眠取る時間は、仮眠は取ったんですけどね。逆に寝すぎるともうおかしくなっちゃいそう。もう眠くない、なんか眠たくないなって思ってたんですけど、今急に眠くなってきちゃった。ネイルかわいい、かわいいでしょ。あかねちゃんネイルです。ネイルしてもらったことはね言ってたんだけど、実は成人式に合わせてネイルしてもらってたんですよ。振り袖の画像を送ってって言われて送って、それを見て決めてくれました。だからこのちょっと和柄っていうのも入ってたりとか、こういうあの襟が結構特徴的な振り袖を着たので、ここがなんかそういう、あ、襟のとこっぽいよねって言って、こことか見えないね、ちょっとあの似てるんですよ、そっくりなの、あの襟のところと。キラキラ、めちゃくちゃ可愛いんですよ、気に入ってる。結構こことか、こことか、これがめちゃくちゃキラキラして、なんか普通にねダンスのレッスンとかして時に鏡に反射してキラキラするのがめちゃくちゃ可愛い。もったいなくて落とせない。そう、成人式に向けてネイルしたけど、ネイルしたのがね12月31日だからちょっと伸びちゃったけど、でもどうしても着物と写真撮りたかったのでちょっと伸びてるけど許してください。かわいいよね、お気に入り。そう、あの囲み取材の時に高柳さんについて一言お願いしますっていうのを名指しで質問してくださったので、記者の方が。なのでそう、朝ね、今日の朝新成人おめでとうっていう LINE をくれたので、その話とこういうネイルしてもらいましたっていう話をしたらネットニュースになってました。チュリさんがびっくりしてた。そうです。なので
写真を送りました、ちゅりさんにはたくさん。なんかね、これ後で SNS 書こうと思ってたんだけど、成人式行きたい、見たいなって言ってくれてたんですよ、ちゅりさんが。写真撮りに行きたいなって言ってくれてたんですけど、まあ、残念ながら予定が合わず今日は会えなかったので、動画と写真と送りました、ちゅりさんに。髪型下ろすかねと思わなかった。そう、髪型は結構ずっと悩んでたんですけど、まあ成人式の直前に短くしたのもあったし、撮影で一回アップのヘアはしたので、まあ、違う感じにしたいなと思って、振り袖の柄とかもそうなんだけど、なのでハーフアップにしました。着物は用意してもらったんですけど、髪飾りはなんか自分の納得いくやつ探そうと思って自分で買ったんですけど、買って組み合わせたんですけど、これネイルが青なので青のね丸いかんざしを入れたのがポイント。髪飾りだけ自前でした。振り袖をお借りしたんですけど、あ、そう、着物に鳥のデザイン入ってたの。私も選んだ時知らなくて、でチリさんにどんなやつなのか写真送ってって言われて写真送ったら、鳥が いるの知ってたって言われて、知らなかったって。実はいたんですよ、鳥さんが。偶然気づかなかった。わざとじゃないよわざとじゃないよ。でも結構なんかピンク着るのとかたくさん言われてたんですけど、白にしました。ピンクっていう選択肢はね意外にもなかったんですよ、候補の中にピンクはなかったですね。意外でした。ピンクだと思ってた。結構なんかその先輩とか年上のメンバーとかに振り袖何色にするのって聞かれて、何だと思うって言うと、みんな大体ピンクとか白ピンクとか、それ可愛い系でしょって言われたんですけど、そう、でも候補は赤か白でした。てかずっと赤が着たくて、やっぱりなんかさ、赤の振り袖ってもうザ成人式じゃないですか。だからずっと赤がいいなって思ってたんだけど、まあ振り袖を決めるにあたって仲のいい衣装さんとか、なんかやっぱ自分がさいいって思うのと人がさ似合うよっていうのって違うからさ、いろんな人の意見聞いたりしたんですけど、私もみんなはなんていうの、経験してる先輩だから成人式をね、だからどうしようって言ってたら、赤は多分かぶるし、そう、なんか顔がなんかはっきりして見えないみたいなのはすごい言われたので、あ、そう、表面張力の衣装さんです、仲良しな衣装さんです。で、そうなんですよ、で白にしました。でも白でも結構なんていうんですか、襟が、後で写真とか見てもらったら分かると思うんだけど、襟が結構個性的で今風洋風な、なんていうんですか、振り袖、それが結構決め手でした。
履物とかまではね指定しないんですけど、私のねやつがめちゃくちゃ厚底の履物で、なんかあ今時だなこれもって思いましたね。ヒールでした。あそう、結果さ立ち位置とか当日あの場で知るんですけど、結構周りが赤が多かったので良かったなって思いました。白で、ね、私別に背高いからさ厚底にしたいですとか言わなかったんだけど、多分なんか今時なんだろうね。髪の長さちょうどよかった。うん、ちょうどよかったと思う。やっぱ長すぎたらなんかやっぱまとめたくなっちゃうなって思ったから、これからの長さでちょうどよかったです。今からお出かけかと思った。今からお出かけですよ。今から仕事です。今から仕事です。あと9分やる。今から生放送です。体調は大丈夫。体調は全然大丈夫。よかったです、インフルエンザにならなくて。成人式にほんとずっと脅されてたからよかった。本当にマネージャーに成人式だけは出てってで、なんかなんだっけ、常滑のさリリーベがめちゃくちゃ寒くて、ラゾーナも寒かったんだけど常滑めっちゃ寒くて、でなんかさ なんていうんですか、握手会場としてやってる場所じゃないから、結構暖房設備とかもなんかちょっとしかなかったんですけど、もう凍え死にそうで、寒すぎて寒い寒いって言ってたら、もう握手中に大人が私の上着のポケットにめちゃくちゃカイロを入れてくるっていう、それくらい心配されてました、風邪をひくことに対して。だから良かったです、みんなの期待にちゃんと応えられてめちゃくちゃ寒かった。うん、なんかもう誕生日なんて日じゃないぐらいおめでとうラインが今日もう一日中鳴りやまなくてびっくり&嬉しかったです。そう成人式ってこんな祝福されるもんって思うぐらいめちゃくちゃ LINE が来てびっくりしました。先輩からはたくさん LINE いただきました。後輩はね結構だから昔からのスタッフさんとかとも今日久しぶりに会って、なんか懐かしいみたいな話もしたし、劇場にいるねスタッフさんから連絡が来ておめでとうって来て、なんか劇場で9期生の可愛い
可愛い後輩たちがなんか私の写真見て可愛いってめっちゃ言ってるっていうのを教えてくれたのでスタッフさんがそれは嬉しかった。直接は聞けてないけど嬉しかったです。ちびっ子たちが分かんない誰かは分かんないけどなんか劇場でみんな可愛いって言ってるよってスタッフさんがね教えてくれた。でも私はねまだね19歳なんですよ。それがだから全然なんか20歳になったなっていうか成人したなっていう実感は湧いてないけど全然ね。まだまだなんですよ。まだ2ヶ月半ありますね。誕生日来たなおちゃんと乾杯しなきゃ。そう乾杯します。なんかさなんとか酒なんていうの成人式のなんかさこういうちっちゃい器みたいに何さお酒が継がれてさなんていうの名前わかんないけどなんかそういう儀式があるじゃないですか。なんかさ、ちょうどなんか2日前ぐらいにチュリさんになんかあれをなんか成人式の時になんか結構飲んじゃったんだって。そしたらもうなんかすごい頭がガーンってなったっていう話を聞いたからなんかもうビビりすぎてもう口つけるのも怖くてあーってなった。だから何も味とか分かんなかった。匂いしか感じない飲んでないですだからなんか口つけるだけでいいですよって言ったけど口つけるのも怖くてあーってなった。くらいですかね。あと2分ぐらいあるわ。そうなんです。あと3分だった。もうねあれなんですよ。今日は夜遅いの。遅い。だって12時からラジオだから遅いです。生放送明日は名古屋に帰ります。すぐに朝帰って踊ってきます。今月は忙しい。一人じゃないです。なおちゃんとくまちゃんと3人で出ます。ドライブがめちゃくちゃ多いんですよ。15日はリリーベ、ゼップでリリーベで、
あのなんだっけ TDC の選抜コンもあるし、あと月末は K2 ライブもあるので、 ZEP で。そんな感じですかね。だから寝れるときに寝たいと思います。もうそろそろ時間かな。ありがとうございました。短い時間だったけど。おやすみ。寝れないって方はラジオ聞いてください。ぜひ生放送です。またねー。